道は長くて遠いですよ。私は上下を求めます。この詩は屈原の理想から出ている。原文の意味は、真理をたどる道はまだ長い。しかし私は七転び八起きに追求し探索します。なぜフーちゃんはこの言葉を引用するのですか？なぜなら伝統の世界はそうだからです。人類が宇宙大航海を始めた時代、誰もがワンピースを探したがっている。ワンピースのような男になる。しかし未知のエイリアンの遺跡には、未知のエイリアン技術に直面しています。未知の異生生物に直面して、人間はどうすればいいのでしょうか？プレイヤーの左など右などで、数週の次のストーリーがついにオンラインになった。宇宙人の研究基地が登場する。南音の黒化の真相も明らかになる。しかしこれは一体何年に起こったのでしょうか？まずストーリーの説明を見てみましょう。証拠先に出す。寒さでも煙でも。何年かの言葉で時間の概念を曖昧にしています。でもこれで風に耐えられないのでしょうか？上級者を討伐する前に時間を切りましょう。タバコは2つの時点に言及しました。8年前愚行死し観南音。犬群遺跡の所在を推定。ゲームの日付は西暦2712年です。南音が軍跡を発見したのは西暦2704年です。タバコも行って探検隊は全員行方不明になりました。3年前まで黒か南音が9域に現れた。西暦2709年です。公式サイトの PV では南音の返還を知っています。眉花町を破るのに時間がかかります。2704年と2709年の間に出発しました。しかしこれはまだ一つの範囲です。もっと具体的な時間が必要です。幸いにも証拠があります。この証拠はタバコで集めた9域タブロイド紙から来ています。愚行氏が軍遺跡を発見した時期についても書かれています。タブロイド紙の記録は6年前に。このタブロイド紙の発表日は、西暦2710年のことです。タブロイド紙には遺跡発見から遺跡への移動まで、3年の間隔を空けた。出発時期は西暦2707年であることが分かりました。タイムラインを整理し直しましょう。紀元2704年南根郡遺跡が発見されました。紀元2707年南音は一同を率いていきました。紀元2709年黒か南音が現れた。西暦2710年小編出版タブロイド紙が陰謀論を発表。これで全てが合理的だ。軍跡を発見した時間と探査の時間は特別ではありません。しかし黒か南音が現れたこの年は特別でした。紀元2709年、アシャはビラと連絡を取ることに成功しました。幻冬の位置が増えてきてお互いにジャンプできるようになってから、各局面の事件はもはや単独の事件ではない。互いに影響し合う。西暦2664年の大変動は未知の変化を引き起こした。9域遺跡の遮蔽機能を破壊した。これにより、グレイフィールドは高度な暗闇の存在を認識した。9域に全面的に侵入します。例えば2712年の賢者は3回目の時空遡りに失敗しました。9域はベラの座標を捉えました。天文を開いて嵐と甘露をビラに派遣して応援します。これらの例を除いて、古い遺跡はまだ特別なところがあります。最後の操作装置は大晦日エネルギーのみが起動できる。確かに、私の中のエネルギーはそれに呼応しているようです。レビリアは起動後この炎流がどこに行くのかわからないと言った。実はこの炎流は遺跡の出口です。これは面白いですね。古代文明の遺跡に入った後、主役の一行は中に閉じ込められました。唯一の出口は明るいエネルギーを持つレビリアが必要だ。もしレビリアが同行しなかったらどうなるでしょう。そしてこれはレビリアが始めた初めての遺跡ではありません。知らない人も多いかもしれません。公式の PV とゲームのストーリーは違います。在的大化と是的少量。でも本当でしょうか？お前ら準備はいいか？そうです。実際に遺跡を起動したのはレビリアです。不運なエネルギーを持つ彼女こそが本当の変数だ。レビリア博士がいなければ、ウィラは天文を作って9域に行くことはできない。逆に海底の時空の歪みを沈めることができなければ、インナスはいなくなります。だからレベの誕生も、レビリアの犠牲にも意味がある。彼女は真実を求めるために人間の身分を犠牲にした。人間が真実を探る希望も得られました。そんなことはさておき、何かおかしいことに気づいたことはありませんか？古代文明遺跡の装置は入る際に事象を使うことができます。外に出るには暗いエネルギーが必要です。これは事象と大晦日エネルギーの2つの要素を同時に備えなければならないことを意味する。自由に遺跡に出入りすることができる。南音らは古代文明遺跡を探索して閉じ込められた。彼らには大晦日のエネルギーがないからです。南音が変わってから遺跡を離れることができました。これは古代文明がすでに大晦日と事象のエネルギーを同時に把握していることを示している。もし風鳴る島の遺跡が海底炎流に影響を与えたら、では南音起動軍遺跡は何に影響したのでしょうか？だから風はアシャとビラの関係を推測した。南音に関係する原因。もちろんこれも偶然かもしれません。しかし風が解読するのは証拠と根拠を説明することです。何事の発展にも背後に論理的存在があるべきである。根拠がなく虚無な推測をする。それは解読ではなく作り話です。証拠といえば一度で十分でしょう。これが今回のストーリーに出てくる全ての文案です。次にビデオのテーマに入ります。これらの文案は肝心窟から古遺跡までの全てのノートを網羅している。その中で5つの部分に分かれている。第1部は随行域英が残したメモです。過去の探索の全記録をお見せします。第2部は不明者のメモ。同行者が残した散逸の手がかりです。
第3部は前の清流様が残した遺言です。つまり二位の父親です。第4部は南御所流です。返還前に考えたことを記録する。第5部は主の手紙です。口数語しかない。旧域未来を弟子に託しました。これらの文書に基づいて5年前に、旧海の失踪の謎。5年前に持病を患った落葉は旧域の上層部を率いて壇の席に来ました。多天路を再開して軍探索の道を開く。チームは州のエリートだからです。楽に肝心内に来ました。ここには物語が隠されています。しかしここでは話をしません。ここで最初の文案が発見されました。記録からわかるように、多天路を再起動しましたが、しかし炉を作動させるために必要な領域は、探索にとっては大きな負担です。今は新しい幻の塔に頼って消費を支えることができます。昔は源頭がなかっただけでなく、まだ位置エネルギー不足状態にある。当時の探索は確かに冒険的でした。また旧域がどのような負けかなのかも知りました。ここに侵入しない前に、多天路は軍を守るために人間の居住に適している。でもずっと開いていました。旧域がこんなに早く封印を壊したのも無理はない。第2の記録は守護者のロードへの崇拝です。少なくとも民衆から見れば、楽大人は精一杯の人だ。旧域のために尽力した良い指導者。人々は遺跡の発見にも希望を抱いている。側面からも教えてくれました。楽伝が引率して軍跡を探索したことが公になりました。危険な旧域に強心剤を打ちたいのかもしれませんね。すぐに軍跡に来ました。でもこの時は入れません。まず遺跡周辺の3つの装置を活性化させます。タバコの言うことに気をつけなさい。装置は焼却炉のエネルギーに呼応します。多天路は旧域で軍を作るために、古代文明の創造物ではありません。その装置が本当に呼応しているのは多天路を作動させることです。この3つの装置は起動後に古代文明のトーテムが現れます。再び古代文明のエネルギーの使用をハンマーで撃つ。装置を起動すれば遺跡に入ることができます。でもこれは一方通行の入り口です。中に入るのは中に閉じ込められているのと同じだ。元の道を離れることはできないようですね。3つ目の文書が発見されました。私たちが遭遇した状況と同じです。南女も閉じ込められていた。楽伝の指揮下で捜索を開始しました。南音は自称が装置を作動させると推測した。事実は推測が正しいことを証明している。私たちの経験と同じように、彼らは古代文明の輸送装置を起動しました。バリアに入る前後の目標距離をよく観察する。私たちは簡単に横断しているわけではありません。転送されたんです。古代文明の遺跡の内部は実際にははるかに大きい。私たちが探っているのは氷山の一角に過ぎません。最初の部屋に入ってから4件目と5件目の文案が見つかりました。警備員は遺跡内の装置を起動し続けた。他の部屋に入ったかどうかわかりません。少なくとも私たちが探索した時には他の部屋は入れませんでした。そこには警備員もいた。同様に未起動状態です。このタコの怪物は機械的なもので運が悪いのではありません。古代文明は機械文明なら、じゃあ風は天使の生体金属を斜面すると推測していました。古代文明からハンマーの可能性があります。賢者様は出てきて説明すべきではありませんか。部屋の真ん中の球体にはびっしりと文字が刻まれている。この辺については、風は手がかりがない。手がかりがあれば私を指針してもいい。実行者たちはここで言いました。これらのものはずっと回転しているのですか？それとも私たちが入ってから起動されたのか。遺跡は一体いつ起動したのだろうか。遺跡に入る前の風の解析を覚えていますか？周辺の3つの装置を起動しました。遺跡を多天路の言動に呼応させる。答えは明らかです。私たちは元のエネルギーで遺跡を起動しました。5年前南女もそうでした。しかし2回の探索にも違いがあります。南女が探索した後焼却炉は消えた。遺跡を切断して原エネルギー供給を得る。供給は途絶えていない。これは後ろに伏線を埋めます。最初の部屋は探索が終わりました。元の道が戻ってから2番目の部屋に来ます。第6話で登場。しかし、この記事には小さな謎があります。護衛が部屋に入って初めて残したものではありません。この部屋に入るのは2回目。最初の部屋とは違う。この部屋は南女が少なくとも2回入った。最初に入ってから、遺跡で焼却炉のエネルギーを得た。さらに彼らは機関に触れました。警備員が殺害を開始。囚人は敵しない。南音は落第の人をかばって先に部屋を出た。スザクと玄武は伝語を担当しています。このも撤退の一人である。彼は部屋の外に記録を書いた。そして格闘音が小さくなるまで待って、ここに戻って文案を残す。部屋で一番注目されているのは巨大な機械警備員です。突然復活するかと思っていた。でももう目が覚めない。前任の玄武とスザクを落とさせた張本人だからです。公式にはこのような相手を手配する。就任した英雄たちを安息させるのに十分です。血山がきらめいている。英雄魂と化している。旧域は不運に対抗するために多くの犠牲を払った。プレイヤーはリラックスして原曲守衛を踏みにじるかもしれませんが、でもストーリー設定では、彼らのどの実力も 4A 首と互角だ。ましてこれは超ビッグマックです。この部屋は文案の多い部屋でもあります。未知の人のメモも2つあります。最初のメモは出口から始まります。なぜ部屋に出口を探しに来たのですか？これは最終部屋を探索する前に起こったことです。ここの爪の護衛記録によると、南音と楽大人はたまたま5部屋に行きました。清流は何人かを率いて出口を探した。このメモの持ち主もその一人です。彼らは入ってきて死体や血痕は発見されなかった。きらめく水晶だけが。これらは何ですか？
心配しないで、彼らはすぐにわかる。これは未知の人の2番目の文案です。彼らがどのように生命力を引き抜かれたのかを詳しく描いています。どうやって体が水晶になったのか。地面いっぱいの水晶は前に一緒に探検したチームメイトですか？ストーリーはこれからますます9域の先導 PV に感心する。答えはバージョンの初めから教えてくれました。主上牛馬をして攻略を作る。これは本当に史上最高の克服 PV です。史上最悪の国際服 PV です。そのため国際服は PV を作り直しました。これらの犠牲者の中には特別な存在がある。それが先代の清流様です。これも清流様の最後の遺書です。彼はまだ自分の娘の耳を入れられない。耳は父が事故を起こす前に。姫様です。しかし軍の災いが起きた後、新州軍狼が渦巻いている。対局を主催する人が必要だ。突然のショックは耳を自暴自棄にしなかった。急速に成長させる。不利と猛将の助けを借りて、真の国家元首になる。遺書から見ると、前の清流も同様に米米に高い期待を寄せていた。耳しっかりして。天正の中枢、天下の命運。これからは君の身になる。そういえば戦った名乗りは中毒になっているのではないですか？レベグの耳はナイフを持っていない。幻冬は終わりではないと言われています。実は幻冬はお茶の数です。悲劇がいっぱいになっています。これで前の三栄首は全て落下した。彼らが吸い取られた生命力は難音を変えるエネルギー源です。玉卵はあくまで装置だ。エネルギーはやはり生物の犠牲でなければならない。難音もそれを知っているはずです。彼女は死者の意志を継ぐだけではない。体の中にも命が流れている。亡くなった者はすでに過ぎ去り、少女は磨かれて前進するであろう。この観点から見ると、難音がどんなに必要であっても当然だ。冥系が生命力を獲得するのはかなり長い過程である。しかし、清流と美智子が記録した過程は迅速でした。早いのは難音が。変換装置を起動しました。でも相変わらず変な感じがします。なぜ朱雀と玄武もそんなに早く吸われたのですか？それとも彼らは遺跡で長い間閉じ込められていたのでしょうか？出口を探してから彼らが墜落したことに気づきました。合理的な推測は遺跡の吸収機能に問題があるということだ。そうでなければ主役の一行がうまくいって本当に我が身についてしまいます。すぐに3つ目の部屋に来ました。ここに7件目と8件目の文書があります。朱雀と玄武が落ちた後、難音らがここに来た。玄玉魔物実力も伺えます。清流に匹敵するトップレベルの存在です。すぐに次は元宝を発見します。自称と元宝の共感。難音らは多くの情報を知っている。ここは古代文明の研究基地です。卵の紹介も含まれます。しかし元宝の開け方が間違って損壊しました。私たちが得た情報は多くありませんでした。元宝について、ゲームには視線タスクもございます。元宝内に残された資料に基づいて復元されました。過去難音探索時の映像。これも冥系の憶測を裏付けている。原型は貯蔵装置です。しかし恐ろしいことに、元に戻った人の中には難音以外は生命力を搾取されている。これは遺跡が生命力を奪うだけではないということです。記憶も吸収しています。3つの部屋の探索が終わったらメインルームになります。部屋の中で一番目立つのはここです。本物の宇宙人のイメージ。でもここに疑問があります。天竺は宇宙人は彫像だと思っている。レビリアはもう生命の気配はないと言ってた。これは彫像なのか意外なのでしょうか？彫像なら、ここはホールです。捜査台などではありません。しかしなぜ彫像が座っているのでしょうか？意外なら、人々は研究したくないのだろうか？像と残骸のどちらに傾いていますか？ここで9件目の文案が見つかりました。難音らは仮想の入り口に出た。この時、清流は出口を探しに行きました。これも2つ目の部屋ノートの由来です。でも気をつけて。彼らは私たちが発見した装置を起動していません。彼らは起動できないからです。起動するには大晦日のエネルギーが必要です。レビリアが無事に起動したんだ。ただ起動後、レビリアは危険を理由にしばらく探索を保留しました。メモにはない発見です。軽率に入るのは危険すぎます。この謎を保留しておくしかありません。他の場所を調べてみましょう。でもこの色は明らかに外に出た遠流です。ここのドアにも問題があります。3つの部屋を探索してここに来ました。ドアは開かない。ついてるゲートのスイッチは多くの装置に関係しているかもしれません。他の3つの部屋を完全に探索しなければ。ドアも開かない。これが過去も現在も。最初に入ってきた部屋なのに。人々は最後に探索しました。エレベーターに乗って玉卵の部屋にも行きました。ここは PV 記録の中のところです。ここで楽伝は9域を難音に託しました。9域の存亡はあなた一人の身にかかっています。ここで難音が全てを捨てたんです。9域の希望だけのために生きる。彼女は自分のやり方で不運の災いを徹底的に解決しなければならない。難音の最後の2つのメモがあります。最初のメモは手紙のようです。第2編では玉卵がトーテム暗示の装置であることを紹介した。これも小風の前回の解読のインスピレーションの源です。ここに伏線がある。それは難音が大晦日のエネルギーに気づいただけだ。変換後の結果はわかりません。だからたまらんないのエネルギーは何なのか。まだ疑わしいです。難音がそれが大晦日だと知っていたら諦めてしまうかもしれない。しかし変換された生物は大晦日のエネルギーを放出することは確かです。これで探索は終わります。後の内容は前回のビデオで話しています。最後にこの前の伏線を話しましょう。なぜ遺跡が起動されたのか。ずっと活動しているのではなく、外に出たら遺跡はもう入れないことがわかります。でも難音が出てきたら、まだ入ることができます。これは遺跡が本当に閉鎖されていないことを示しています。難音が出てからは本当に閉鎖されました。出てきたら、多天路はまだ3つの装置のエネルギーを供給しています。遺跡に入れないのはまだ起動状態だからです。
自分で入り口を閉めた。電源を切る防護扉を開けるように。ドアを開けることができませんでした。エネルギー供給が多すぎてもいいことではない。今期はこれで終わりです。小風に注目する。違う幻の塔を体験してあげます。